おはようございます。やってまいりました今日のワンコンティニュー。本日お送りするのはこちら、アルカノイド、もしくはもうアルカノイドでおなじみのやつですねちょっとまあまあいいや、はいね。1986年12月26日発売みたいですよ。これもどうなんだろうな。まあ対等のゲームって結構ね、あのゲームセンターで遊ばれてきたゲームが移植されましたよっていうのが多いイメージがありますけど、あとこのゲームあれですね、ジョイスティックみたいなやつがありますよね。なんかこういうやつ、コントローラーが別売りでありますよね。別売りかな、同時発売かな、なんか同コン版みたいなのもあったのかな、どうなんでしょうね。まあそれで遊ぶとね、あのこのあれの棒のスピード、パドルのスピードがだいぶ速いというか、まあその分あの敏感に反応する分慣れがいるけど、まあそっちの方がスピードが速いからね、追いつかないっていうことがないみたいなことはありますよね。というわけでやっていきましょうか。はい、今日のワンコンテンツ、1回ゲームオーバーになるまでにどんな感じのゲームでしょうかとかご紹介できればという形でお送りしております。はい、よし、やっていこう。あ、いいのか、この画面のままでいいのか。はい、このなんてこの面白さだけは崩せない言うとりますけどもね。はい、そうなりたいものですね。何が、うん、まあいいやね、あ、6月1日かな、今日。というわけで、今月もよろしくお願いします。よろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いします。よし、やっていきましょう。どんな感じかな。とりあえず、デモ画面でも見られたら、どんな流れるかな。アルカノイド。まあ、要はブロック崩しゲームですよね。The Error & Time of This Story is Unknown After the Mothership Arkanoid was Destroyed なんとかかんとか。なんだ。マザーシップ、宇宙の物語なのこれ、よくわからんこのゲームの物語的なことを考えたことがなかったの。だって要はブロック崩しだもんそれ言っちゃおしめよっていう気もするけど、今アイテム拾ったな。今これデモ画面なんですけど、でアイテム拾って何が起こったんだろう。弾のスピードが遅くな、あー、ワイドパズル。あー、このワイドパズルはなんか重要アイテムっぽいな。あれなんか、オレンジブロックになんかドツボっている。怖っ。わ、こういうのあるよな。その、パドルに対してどこに当てるかで反射角が変わるとかね、そこがちょっとわからないんですよね。なんて書いてあるのこれ。スペースワーペッドバイなんちゃらかんちゃら。まあ、要は宇宙、だな。アルカノイド is 宇宙の物語だな。その上から湧いて出てきた敵とキャラ的なやつは何なんだろう、あれ。あれに、あれ、あ、この磁気が当たっちゃダメなのかな。このブロック崩しって一種のシューティングみたいな、何今の。分裂だみたいなのあったね、今。あれ苦手だな。あれ来ると、なんだろう、どれを追いかければいいのか分かんなくなりそう。どんなんがあるんだろうな、アイテムって。まあそういうのも説明書に載ってはいるんでしょうね。どのアイテム取ればどういうことがなりますよっていうのですね。よし、じゃあやっていきますよ。あ、おっ、こんな曲なんだ。これ B ボタン、A ボタン、B ボタンって何か使うのかな？セレクトボタンとか。あ、ちょっと待って、勝手に今足したな。スピードが遅くなった。スピードが遅くなったのはありがたいことなのだが、それは、逆に言うと、急に速くなった時が怖いよ。ああ、分裂弾！ちょ、待って、怖い。まあいいや。早々に2つなくした。3つに分裂して。で、これ、速くなるときは速くなるよって言ってくれんのかな？時間かな？それとも、その、バウンドした回数かな。ちょ、待って、プレステでね、あのシンプル1500でザ・ブロック崩しっていうのがあって、それはめっちゃやった。ただそれの感覚でこのゲームやろうとするとだいぶ、おう、ナイスワイドパドル、そのシンプル1500の感じで、あ、ナイス、いいポジション、いいよいいよ、あ、早い。何、ちょ、待って。
ワイドパドルがなんかノーマルパドルに変わった。そんね、マイナスアイテムあんのこれ。なんか赤いの良さそう。何が起こってんの？おっそ。ハイパー遅いな。なんだ。あ、ちょ待って。ここ当たっちゃダメっぽい。遅っ。もうちょっと早くなっていいよ。よし、それを狙ってたんだ。この湧いてくる敵は当たっちゃダメなのか、どうなんだろう。そうそうそう。ああ、ちょっと、そういうの怖い、そういうの怖い。分裂だ。分裂怖いな。ナイス、湧いて。はあ、ふう。この辺でしょ。あ、違った。あ、ちょっ。今もう諦めたよね。追いかけるの諦めたよね、途中でね。よしよしよし。一個だけ守れ。ドン。一面、あー、ちょっと間に合わない。はあ、うっそ。面白い。うわー、あっさり。いや、これは黙々とやりたくなるわ。もっとやりたいな。せめて一面はクリアしたかったな。これ全何面ぐらいあるんだろうな。なんかモアイみたいなやついなかったっけ。あれがアルカノイド2の方だったっけね。まあ手元にあるんですけど、2の方も。こちらには、まあ、2の方のパッケージがね、こんな感じで。まあ、パッと見、わからないかもしれんけど。あ、こっち、パッケージにモアイっぽいの書いてあるんだ。すげえスピード、なんか、デモ画面。恐ろしい。間に合うわけないや、こんなスピード。バカじゃないの。あ、このスピードは、これ、専用コントローラー使ってるスピードはね、この、左右に動いてるの。人間の反応速度じゃねえもん、こんなもん。冗談じゃねえ。はい、というわけで本日お送りしてきたのは、アルカノイド。アルカノイド？うん、アルカノイドでした。はい。というわけでですね、今月もよろしくお願いします。お疲れ様でした。ありがとうございました。さよなら。